めっちゃ、これがいつも使ってるヤマハ。この前、てか昨日買ってきたやつなんですけど、ちょっとね、鳴らし運転して、これね、弾いてみたんですけど、ちょっとね、良くなってきてるんで、まあ、いつもこんな音です。こっちがね、ヤマハがね、こんな感じでしょ？ヤマハがこんな感じで、で、リズムがこんな感じじゃないよ。で、ちょっとこ、ヤマハが鳴らしたら、こんな感じで、で、この昨日買ってきたリズムが、こんな感じで、でね、ちょっと乾いて、音が乾いてる。音が乾いてるっていうかね、やっぱ、木の素材の違いでね、ちょっと違う。同じ E を E でもね、こっちが音がちょっと柔らかいね。こっち E ちょっとね、高音が高い感じかな。トレブルが高い感じでね。だいぶね、本気出して弾いてもね、大丈夫な感じ。これね、まだね、もうちょっとね、音がね、もう昨日、弦張り替えたばっかりで、まだね、ちょっとね、完全には馴染んでないけども、もう木の音がね、ちょっと柔らかい。こっちちょっと硬い。でもね、これね、やっぱね、木の音聞いてもわかるけどね、ほんと、これ1000円はね、もったいないね。もったいない。1000円はもったいない。こんなね、このヤマハでも、こんな音出るのに、まぁちょっとね、いつもの方がクランキーな音が、クランキーっていうか高音が高い。バッチリ、なんか、こっちは、ちょっと柔らかい感じ。こっちは、まあ、
音にしたらね、こっちの方がもうちょっと高級感はあるかもしれないけども、結構ねバッチンでね、バチンバチン弾くんやったらね、あのこっちのね、これも悪くない。だいぶね扱いに慣れてきたけど、ね、でこっちのヤマハがやっぱちょっと微妙に違うけど、これねはっきりとしたね音がね結構はっきりとしてるからね。でこのやっぱヤマハと、このヤマハとヤマハとこの出雲のこの2本の違いで結構ね面白いかな。まあこの出雲本当はあのあれ、あのなんだっけ、ナイロン弾こうかなと思ったけども、もう音は悪くない。やっぱね、ヤマハの方が若干ね、やっぱり安定した音だけどね、やっぱまあね、やっぱね、1000円だけどいい買い物したかな。当たりかなこのギターはね。なかなかね、昨日から弾いててね、フレットもね、馴染んできた。ね。悪くないでしょ、これ。ね。リズム。で、結構ね、これがね、ヤマハになってくると、ヤマハになってくると、もう、リズム使ってるヤマハだったら、やっぱね、いつも使ってるヤマハの方がね、やっぱヤマハの方が落ち着いてるね、音がね、音がやっぱ落ち着いてる。ヤマハの音方が落ち着いてて、でイズムはもうちょっとこう硬いこうクランキーな感じかな。だからね、2本使い分けてね、これやっても面白いかなっていうのはあります。以上です。